昨日も動画にしたんだけど、ちょっと触れられずにはいられないニラ沢選手の5安打固め打ち。これで5試合連続の複数安打、3度の猛打賞、4安打1回、5安打1回、6試合連続打点。8月末は2割1分だった打率が2割6分4厘まで上昇。えげつないほど好調じゃな。坂倉選手以上の打率上昇率を誇ってるね。好調の要因について高監督は、自分のポイントでしっかり打てていると絶賛。旧沢選手も昨年クライマックスシリーズで攻守に活躍できなかったこと、ミスを取り返したい気持ちを常に持っているそう。2軍で汗水垂らしながら切磋琢磨した二俣選手、矢野選手、葉月選手は1軍で活躍。今季1軍出場のないニラ沢選手も思うところがあるんじゃないかな。まだ大卒1年目の年齢じゃからな、取り返すチャンスはあるぞい。実際このところの活躍は見過ごせないし、先日の長一枝含めた5安打のインパクトは強い。もちろん2軍からの推薦は出ていると思うから、あとは新井監督がどの場面で使うか決断するだけだと思うよ。1軍は各選手がそれぞれの役割を全う。落とす選手を考えると不調の田中選手となりそう。優勝争いをしている中で痛恨の2連敗を喫している1軍、流れを変える入れ替えを実施するのか注目していきたいね。ということで、絶好調級沢選手のお話でした。